犬のくしゃみをするのは体調のせいじゃない？実は犬のくしゃみはふざけてるだけの可能性があります。犬は本気の喧嘩ではなく遊びの最中にくしゃみをすることがあります。これは攻撃じゃないよ、これは遊びだよと伝えるための平和的サインなんです。ドッグランなどでじゃれ合い中に突然フシュッとくしゃみをする犬、これは本気の喧嘩に発展しないようにするための犬なりのコミュニケーションなんですね。犬のくしゃみは単なる鼻の違和感ではないかも。あなたと遊んでいる時にくしゃみをしたらそれは本気じゃないよという可愛いアピールなのかもしれませんよ。